1試合目は1963年9月18日、東京体育館、チャンピオン、ポーン・キングビッチに、挑戦者、海老原博之が1ラウンド KO で勝利した試合です。海老原がポーンを2度倒し、カミソリパンチと呼ばれたパンチで、1ラウンド2分7秒、127秒で世界の頂点へ駆け上がった試合です。カミソリパンチと言われた海老原は、この試合が全盛期でした。この試合まで負けたのは、東日本新人王決勝戦で、原田に喫した一度きり。その後は、破竹の31連勝、そのうち 19KO という目覚ましさがあったのです。細身の体、青白い表情からは想像できないくらいにパンチは切れていました。サウスポースタンスから打ち込む左ストレートはカミソリパンチと言われ、それからすかさずフォローする右フックは、ただの一発で対戦者を失神させることができたのです。東京体育館は1万2000人の大観衆で膨れ上がっていました。チャンピオンポーンの練習不足が囁かれ、予想は拮抗していました。ポーンの老獪さは軽視できないと警戒されていたものの、開始のゴングを待つ挑戦者の表情も硬かったのです。しかし、15ラウンドの始まりがつけられた後、この夜は海老原のものとなったのです。噂は本物でした。ゴングが鳴った後もポーンの動きは重く、海老原はいともたやすくそのカミソリのターゲットにしていきます。タイのチャンピオンはあれくらいのスピードならパンチを食うことはないだろうと言っていました。海老原のパンチが何度もクリーンヒットします。左ストレートを顔面、ボディに、右フックが顔面に。1ラウンドの半ばでした。フットワークでチャンピオンの死角を捉えた海老原の左ストレートが顎に炸裂しました。チャンピオンポーンは弾け飛んで、尻からキャンバスに落下するダウンです。ダウンの後、明らかに効いていました。やっと立ち上がったものの、その両足は硬直していました。もはや決着は時間の問題だったのです。海老原チャンス。カウントは4、5、6、立てない、立てない、7、8、9、ゴング、ゴング、海老原勝った。海老原勝った。すごいですね。こういう結果になると思ったんですね。2試合目は1971年6月3日、東京体育館。天才パンチャーと言われた柴田邦明や、挑戦者のラウル・クルスを1ラウンド3分 KO で破った試合です。痛快、ダイナミック、濃密なる184秒のドラマ。天才パンチャー柴田が初防衛戦で最上級のノックアウト劇を披露しました。メキシコの英雄、ビセンデ・サルディバルを敵地で TKO し、タイトルを奪取してからおよそ半年、柴田は待ちかねたようにリングに上がります。初防衛戦のリングでした。柴田は試合開始直後から速攻を仕掛けていきます。慎重に間合いを取ろうとするクルスへ、ワンツーをかわし、左をボディへヒット。その両肩がリズミカルに揺れています。1ラウンド中盤過ぎ、クルスも長いリーチを生かしてのワンツーを島田の顔面に狙い撃ち、さらにジャブ、ストレートと反撃に出てきました。しかし、柴田はキレの良い上体さばきでこれをかわすと、逆に左ストレートをクリーンヒット。ひるむところへ右ストレート。たまらずバランスを崩してコーナーへ後退するクルス。すかさず距離を詰めた柴田は、まず顔面へ右フック。慌ててガードを固めるクルスに、その上から左、右、左と叩きつけます。上体を折り曲げてやり過ごそうとするクルスですが、柴田は冷静にその動きを読み、上体を起こしたところへ力強い右を2発ヒット。さらに左フックで顎を跳ね上げたのです。
さらに後のマイク・タイソンばりの弾力性豊かな左右4連打でクルスのバランスを崩すと、尖った顎を右アッパーは打ち抜きました。3試合目は1972年5月7日、福岡スポーツセンターでチャンピオン輪島光一が挑戦者のドメニコ・チベリアを1ラウンド1分49秒 KO 勝ちし、初防衛を達成した試合です。スーパーウェルター級という日本人初の重量級の世界王者になった輪島、その半年後の初防衛戦を迎えました。挑戦者はイタリアのドメニコ・チベリアだったのです。チベリアは身長171センチとやや背が低く、タイプは変速ファイターでした。一度もダウンをしたことがないというタフさが自慢の選手で、首が丸太のように太かったのです。輪島はこういうタイプは試合を長引かせると危険なので、最初から飛ばして5ラウンドまでに KO するという作戦で挑みました。試合が始まると1ラウンド、輪島は構えを左右で頻繁にスイッチさせ、ロングフックを多用していきます。すると、この右フック、左フックも面白いようにヒット。そしてすぐさまチャンスを迎えます。輪島はチャンスを逃すことはありませんでした。もうロックダウンのほとんど寸前、右左猛攻、大変な猛攻です。まだ当たった、まだ当たった、危ない危ない危ない、まだ立ってる、まだ立ってる、懸命に立ってる、滑りや血だらけ、だいぶ目がもううつろになっております。鼻血も出ました。足がふらついております。タオル、タオル、タオルが入った。第一ラウンドノックアウト勝ち。4試合目は1973年10月17日、ホノルルチャンピオン柴田邦明が挑戦者のベン・ビラフロアに1ラウンド1分56秒 KO 負けをした試合です。7ヶ月前、敵地に乗り込んでタイトル奪取に成功した柴田が、再び敵地に赴き、前王者の挑戦を受けたというこの試合。ビラフロアとの第一戦目では、シャープな波状攻撃での接戦を打ち合いをものにした柴田。しかしながら今回は、ビラフロアの戦慄的な強打の前に、1ラウンド116秒で散ったのです。そして世界王者から陥落することとなりました。試合が始まると、試合は1ラウンド、全力で攻撃を仕掛けてくるサウスポーのビラフロアに、柴田も左右フックで果敢に応戦していきます。柴田の右フックがビラフロアの顔面を捉える場面もありましたが、パワーで上回る挑戦者の攻撃に押され気味、そしてそのパンチが柴田にダメージを与えていったのです。柴田はロープ外にスリップダウンを喫しました。これはダメージのないスリップに思えましたが、立ち上がった柴田の足が震えていました。明らかにダメージが溜まっていたのです。レフに助けられ体勢を立て直した柴田でしたが、その顎に待ち構えていたビラフロアの左ショートフックが突き刺さります。柴田の体が半回転したかと思うと、丸太を倒すように上体からリング中央に落ちダウン。上体を起こし立ち上がろうとしましたが、下半身がついていかず、再びリングに倒れ、10カウントを聞き、1ラウンド
KO 負けという衝撃的な結果となったのです。天才パンチャーと言われた日本の中でも屈指を誇る名チャンピオン柴田、天才パンチャーの一方打たれ弱さを併せ持つ柴田のスリリングな試合となったのです。5試合目は1974年12月21日、サンホセでチャンピオンロベルト・デュランに挑戦者高山が挑戦した試合です。試合は高山が1ラウンド1分40秒 KO 負けという結果に終わってしまいました。日本屈指のテクニシャンとして高い評価を受けていた高山。小学生時代からボクシングを始め、高校1年生の時、全日本高校選手権フライ級で優勝。1963年の東京オリンピックリハーサル大会でフェザー級で出場し、当時17歳の高校3年生ながら決勝でアマチュア全日本王者を破って優勝したことで注目されます。大学は早稲田大学に進学、ボクシング部に在籍しました。その技巧を買われ1964年フェザー級日本代表として東京オリンピックに出場。その後ライト級に転向し2年連続で全日本ボクシング選手権大会優勝します。大学卒業後に満を持してプロデビュー。そして1971年3月3日日本王座2度目の防衛戦で鈴木石松、後のガッツ石松と引き分けて王座を防衛するなど着実に力をつけていきました。そして1971年3月3日コスタリカのサンホゼで WBA 世界ライト級チャンピオン石の拳と言われたドベルト・デュランに世界初挑戦をするのです。石の拳対テクニシャン、対照的な試合となりました。しかしながらこの試合は石の拳デュランが圧倒的な強さを見せつけたのです。開始50秒、高山は早くもダウンを奪われてしまいます。その後なんとか立ち上がったもののデュランの追撃を受け、結局試合は1ラウンド1分55秒 TKO 負け。この試合は高山は1ラウンドで敗れる試合となってしまいました。6試合目は1986年7月24日両国国技館、チャンピオンレネ・アルデドンドに挑戦者濱田剛が1ラウンド3分9秒 KO 勝ちし世界王座を獲得した試合です。両国国技館は異様なまでの緊張感に支配されていました。ストイックなキャリアを刻んできたその男の執念を見届けたいという思い、4ヶ月にわたる日本の無歓喜にピリオドが打たれるという予感が会場に充満していたのです。挑戦者のテーマソングであるボニーライターのヒーローは歓声にかき消され、白いガウンに身を包んだ濱田がしっかりとした足取りで歩数を確かめるようにリングへ上がっていきます。ガウンの背中には沖縄の守護神であるシーサーの姿。まもなく軽快なコンガのリズムによって長身のチャンピオンレネが入場していきます。元世界王者リカルドを兄に持つサラブレッドはこの時緊張の色が混じっていました。十数分後の自分の姿を予見していたわけではないでしょうが、この時からすでに空気は挑戦者濱田へ傾いていたのかもしれません。試合が始まると我慢の連続だったキャリアを振り返るように濱田が打って出ます。骨折を繰り返した拳のことを考えれば長丁場を避けなかったのか、濱田は短期決戦を挑んだのです。対するアルデドンドは予想以上の圧力に戸惑い気味に見えました。
とはいえさすがにチャンピオンも下がりながらの左フックで浜田を迎え撃ちます。その左で浜田はバランスを崩しロープの外に突っ込む場面がありました。これは浜田がバランスを崩したのではなく、チャンピオンのカウンターを浴び、ダウン寸前のままロープの外に突っ込んだのです。デネのパンチの強さを挑戦者が実感し、これで KO 地区を覚悟したという浜田は、ますますプレスを強めていきます。メキシカンのロープに押し付けるようになっていったのです。浜田が最初の3分間に勝負をかけていたのは明らかでした。強引と思われたそのチャージが徐々に噛み合い始め、その一方でラウンドの残り時間がすり減っていきます。しかし、1ラウンドがこのまま終了してしまうかと感じた直後、衝撃はやってきました。ロープ際、浜田の右フックが炸裂。チャンピオンの腰が大きく落ちます。左拳を骨折していた間に磨き続けたライトハンド。大観衆が一気に起きます。騒然とした中で挑戦者浜田が左右をフォローします。とどめようとなったのは渾身の力を込めた左ストレート。これで顎を打ち抜かれたアルデドンドは全てに見放されて背中からフロアに崩れていきます。そこに挑戦者の右フックも追加されました。予想してはいたんでしょうが、これは予想。ダウン、ダウンではありません。ダウン、右から左、はい、7、8、9、10、やりました。浜田 KO がチャンピオンになる。浜田のパンチが世界を制しました。ニューヒーロー、スーパーヒーローの誕生です。人が待っています。7試合目は1992年4月10日メキシコシティ、チャンピオンエドウィン・ロサリオ、挑戦者平中が1ラウンド1分32秒 TKO 勝ち。敵地で衝撃的な1ラウンドにより世界王座獲得を果たした試合です。世界初挑戦での不運な王座獲得失敗から3年、こっちからロセット・ガルザ・ロサリオへ移ったタイトルを奪うべく、平中がメキシコシティのリングに乗り込み、わずか92秒でタイトル奪取に成功したのです。痛快ともいえる大感激は一夜にして沖縄の星をボクシングの歴史に刻んだのです。試合が始まると、試合開始のゴングと同時に青コーナーから平中が飛び出していきます。フックを振り回すチャンピオンに臆することなく平中は前進、ロープに杖って左右フックを繰り出していきます。そして1ラウンド30秒過ぎ、左フックからチャンスをつかんだ挑戦者の平中、クリンチに逃げようとするチャンピオンに左右のフックをねじ込みます。明らかに効いてきました。続いて左フックのカウンターでチャンピオンのバランスを崩すと、平中は荒々しく追撃していきます。なすすべもなく打たれていたチャンピオン、これを平中は次々と連打を浴びせていったのです。ロサリオは完全にバランスを失いフラフラの状態。このチャンスを平中は見逃さず、激しい追撃に防御できないチャンピオンを見て、審判、レフリーが試合をストップ。8試合目は1992年12月21日、ブエノスアイレス、チャンピオン、フリオ・セサール・バスケスに、挑戦者、
神山陣が1ラウンド2分59秒で KO 負けした試合です。この試合は WBA 世界王座決定戦でした。1年前、吉野博之に対し念願の雪辱を果たした神山が、ビニー・パジェンサの王座剥奪により、空位となった王座を1位バスケスと争った試合です。相変わらず、アルゼンチンのリングは狭く感じました。そのリングに上がった神山は四方に礼をします。6オンスよりも薄いグローブに感じられた。スポンジのようなキャンパスだった。神山コーナーの傍ら、マッチメーカーのジョー・小泉氏が試合後に語った言葉です。そんな完全アウェーの中、試合が1ラウンドが始まります。すると、スタートからバスケスは左を惜しみなく放ち、マウントを取りに来ました。パンチを放つフォームも独特で、神山は対応できなかったのです。一旦ブレイク後、神山は基本動作で立ち直りを図りますが、バスケスは左だけではなく、右も冴えていました。そして左ストレートがヒットしたのです。バスケスはホームリングとあって、前進の際に堂々と頭を持ってきます。神山をニュートラルコーナーへ詰め、左フック6連発。これも肘打ちすれすれのラフなものでした。最後はクリンチする神山を振り回し、ついにダウンを奪います。立ち上がった神山は、顔面から激しい出血がありました。再開後、一気に来るバスケス。連打のパンチを繰り出してきました。二度目のダウンは、神山の左サイドに出ての左ストレート。サウスポーのこのパンチをまともに受けてしまい、神山は万事休すだったのです。タフな神山だけになんとか立ち上がったものの、勝負はついていました。最後はバスケスの猛攻に体を丸める神山に、バスケスが左を突き上げ、3度目のダウンを奪い、レフリーは即座に試合をストップ。1ラウンド2分59秒でした。9試合目は1994年3月2日、東京体育館、チャンピオンウィルフレド・バスケスに挑戦者葛西雄一が挑んだ試合。この試合は1ラウンド2分5秒 KO 負けで、葛西は世界王座獲得をすることができませんでした。2階級制覇のチャンピオンウィルフレド・バスケスの6度目の防衛戦。帝拳ジムの葛西はこの試合20戦無敗のホープとして世界王座獲得を期待されたのです。33歳になるバスケスはその前の年の11月、横田の挑戦を受け大苦戦の内容で防衛。横田より実力がある葛西有利という予想が出ていました。しかしながら1ラウンドゴングが鳴るとわずか8秒の時、葛西の左ジャブに合わせてバスケスは右クロスを合わせ、これがクリーンヒット。決してスピードがあるわけではありませんが、キレとタイミングが抜群でした。このパンチが効いたのです。そして開始後の40秒、またしてもジャブに合わせたバスケスの右クロスがクロスカウンター気味にヒット。葛西は大きくダウンを喫してしまいます。この試合、葛西は明らかに緊張していました。緊張で硬直していたところに、強烈な右フックを見えないところからもらい、ダメージがかなりあったのです。実質試合はこのダウンで決まってしまいました。バスケスは葛西のダメージを見逃すことはありませんでした。追い詰め、今度はカウンターの右アッパーで2度目のダウンを奪います。スリーノックダウンシステムで後がなくなった葛西。足を使って距離を取りたいところでしたが、
足がフラフラし、言うことが聞きませんでした。解説の浜田さんのクリンチクリンチというコネは虚しく、葛西は万事休すだったのです。バスケスは左フックの連打で追撃をあぶせていきます。葛西は何とか耐えしのごうとしますが、いかんせん足が言うことを聞きませんでした。それを見たレフリーが試合をストップ。葛西は1ラウンド2分5秒 KO 負けという形になり、世界初挑戦は散々な結果で失敗となってしまったのです。最後10試合目は2002年4月19日タイで行われたチャンピオンポンサクレックシンワンチャンに挑戦者内藤大輔が挑戦したポンサクレックとの第一戦です。試合は1ラウンド34秒という歴史に残る1ラウンド KO 劇となってしまいました。試合が始まると世界初挑戦の内藤はゴングと同時に前に飛び出していきます。そして開始直後、内藤が右フックをわずかにヒット。本人と陣営がいけると思ってしまったのです。すっかり舞い上がってしまった内容は、この一発のフックが当たった時点でもう自分のディフェンスのことなど忘れてしまいました。そして連打を叩きかめていったところ、無防備のところにきれいにカウンターでパンチをもらってしまったのです。ゴングと開始20秒付近、内藤が放った右アッパーに対してのポンサクレックの左フックのカウンターでした。内藤は大の字にダウンをすると起き上がることができませんでした。1ラウンド34秒 KO というこの記録は世界フライ級タイトルマッチにおける史上最短 KO 記録として残っているのです。その後、川島と徳山の1ラウンド KO 劇という試合も起こります。世界戦での1ラウンド KO 決着という衝撃的な結果は、ボクシングの虜になってしまう一つの理由でもあるのです。